アビではここでアビのインタビューをご覧いただきましょう。アベマをご覧の皆さん、芝山の部屋のアビです。大阪場所も、力を出し切るので応援よろしくお願いします。はい、この阿炎、錣山部屋ということで、錣山親方は、まあ、先ほどから何度かお話に出ている、まあ、元関脇、寺尾さんですね。はい、いやそのね、弟子、いい笑顔でしたね。あの顔、笑顔はいつも見てたんですけど、やっぱりちょっとね、いろんなことありましたから、やっぱりこう、言葉と、ね、行動、態度、そしてそう変化できるよっていうものを、やっぱり自覚したっていう意味では、意味もありますけど、キャラ的にはね、明るいですから。そうですね、本来は非常に明るいキャラクターの持ち主です。だから本当にそれをね、ちゃんと相撲道っていう意味で本当に精進してほしいです。本当に期待してます。今場所は新関脇、まあ、その師匠の番付に並んだということなんですが、昨日明生に勝って2日目から3連勝としました。今場所の阿炎の相撲内容いかがですか？いや、私はね、もう本当にこう前に前に出ようというこの手数、そして自分の姿勢で叩かないという、前はちょっとパンパンパンだったらすぐ叩いたり、こう楽な方に行くんですよ。それが呼び込んだりとかね、引き込んだりとか、自分の弱点になってしまうのはありますけど、今はもうついてついてつきまくってやる、出して出して出して出しまくってやるという、まあ、師匠がね、そういう教え方する方ですから、まあ絶妙にはないなしは本当うまいんですけど、よく食らってましたけど、それをね、させないっていう相撲を教えてますね、今。だから本当に精神的にも強くなったと思います。相撲出てます今。で、今日の対戦相手が隆の勝なんですが、こちらも押し相撲で、流れの中で右を差す右四つの形もあります。いかがでしょう？いや、だからそこを絞って前に前に出る、いなしてまた呼び込んでしまったら、また自分の悪い相撲になりますから、ガンガン突っ張ると思うんですよ。もう相手がかまして中に入ってくる前に突き放して、でガンガン突っ張ると思います、でも突っ張ってダメだった時は、いなしたらまたそれ聞きますけど、安易にいなすってことないと思います。さあ、軍配帰りました。まあ、隆の勝も1勝3敗とちょっと星が上がっていない中で、阿炎に勝てばまた勢いがついてきます。では、おにぎり君頑張れ。もろ手突きの阿炎、下から押し上げて腕手繰りました。引っ掛けて最後は阿炎勝ちました。ああ、このテクニックが、徳さんおっしゃっていたテクニック出ましたね。はい、そういう出ましたけど怖かったですね。最後はちょっと隆の勝に、まあ、下から押し上げられて土俵際まで迫られました。はい、でも立ち合いは、ね、圧力がありましたよね。思いっきりいきましたから、そこを相手ののけぞった感じで、のけぞって前にこう行ったところを引っ掛けましたからね。ただ安易に引っ掛けたらすぐ入られますから、立ち合いの破壊力です。リプレイです。まあ、このもろ手突きはいつも通り、いい感じで突っ張ってた。ただ下がらなかったですね、今日隆の勝が。はい、ここね、隆の勝さんは右の手が出てなければ、引っ掛けられなければいいんですけど、まあこれが相撲です。阿炎これで4連勝、明日は豊昇龍戦、楽しみです。敗れた隆の勝は4敗目、明日若隆景戦です。